次のプレゼンターはパティシエ柿本誠氏です。テーマは具体的に動いてみようです。それでは柿本さん、よろしくお願いいたします。こんにちは。なんかすごい緊張しますね、これね。ちょっと僕皆さんの顔少し見たいので、ね、ちょっと明るくしてもらっていいですか。すいません。実はこのお話いただいた時に、いや僕ちょっと話しない方がいいんじゃないかみたいな、というのはですね、僕自身がね、あまり将来の子供たちに向かって話すようなそんな夢って一切持ってなかったし、やりたいこともね、正直全くわからなかったんですよね。で、小学校の頃かな、小学校の頃は、何になったっけかな、そう、パイロット、この相模原の空を飛んでるパイロットにすごく憧れてたんですよ。で、中学の時はもうその夢忘れちゃって、もう勉強一切しないし、頭もめちゃくちゃ悪かったし、順番からしたらなんですかね、下から数えた方が早いで、高校もちょっと入れる高校が少ないよっていうので、実は工業高校入ってありまして、でその頃も何も考えてなくて、専門学校もどうしようかな、就職するのめんどくさいから、まあ、専門学校行くかなみたいな感じでデザイン学校に行ったりとかして、で、就職っていうのは、まあ普通の会社に入ったっていうような状態なんですよね。で今こう夢ある方っていますいますっておかしいけど、やりたいことある方ってやりたいことある、素晴らしいですね。やりたいことちょっとよくわかんない大人の方も含めて、今なんかあんまり夢ないよっていう方もういらっしゃいますよね。そうですよね。で僕もね、実はどうだろう、24歳ぐらいかなまでまあ普通に今日の夜ご飯って何かなみたいなとか、今度の休み何しようかなみたいな、そんな感じで、生きてきました。でそこの中で、ちょっと話してほしいっていう話だったので、夢とかね、やりたいことに気づいてないんじゃないかなっていうのがありましたので、次ちょっと皆さんに一つだけね伝えたいと思います。夢があるっていう人はね、さっき素晴らしかったんですよね。で夢がないとかやりたいことがないっていう人たちってきっとそれにね気づいてないんだけど、なんかそんな気しません？なんか気づいてないわかんない。きっとやりたいことっていつかその年、中学、高校、もしかしたら30代、40代、50代の時にやりたいことに気づいた時に、じゃあ具体的にどんなふうに動こうかなっていうことが一番大事なことなんじゃないかなっていうふうに僕は思ってました。てか思いましたね。でそれで具体的に、24歳の頃かな、24歳の頃にサラリーマンやったんですけど、なんかね、僕は女の子に単純にモテたくて、でパティシエっていうのを目指すわけです。すごい動機不純なんですけど、これは自分で決めて、モテたいな、じゃあどうしようかな、じゃあパティシエになるためにどうしようっていうふうで、岐阜のお菓子屋さんにサラリーマンやりながら1年間通うことになります。僕は入れてでも結局ね、待ってうちも入れれないから言いながらも、でも半ば強引にそのケーキ屋さんに入って、でパティシエの道を目指すことになるんですけども、パティシエの道をね目指してたんだけど、結局仕事ができないというかね、仕事ができないとモテないんですよね。ペイじゃモテない。じゃあ自分モテるためにどうしようってなって、仕事を一生懸命覚えることになってました。でそのうちに、今度ちょっと機会があってフランスに行ったと思うんですよね。旅行で、初めは旅行で、その時が27歳かな、8歳ぐらいの時で、その時にフランスに行くことがあったんですけども、そのフランスに行った時に自分より年下の子たちとか、あとは自分より女の子っておかしいな、女の子って区別しちゃダメなんだけど、体力がない子たちがすごい大きい粉袋を持ったりとかして、
こうフランスで働いてるんですよ。それ見た時に、いやこいつらにいずれ負けちゃうぞって思ったんですよ。こいつらに負けちゃう、同じ舞台になった時にこいつらに負けちゃう、じゃあ僕もフランス行くしかないなっていうふうで、フランスに行くことになりました。でフランスに行くことになったんですけども、結局行き方も分かんないので、まず具体的に動くってことで、ビザを申請しに行ったりとか、フランス語を勉強しに行ったりとか、あとは何ですかね、働く場所を見つけることになるんですけども、それもほぼ一人で、ここへ行きたいんですけどっていう、大使館まで行って話をしたりとか、そういうことをしてました。で結局フランスに行くことになったんですけども、実はフランス渡仏して1週間目かな、1週間目で母親が倒れて、日本に一時帰国っていうふうになって、帰ってくる頃には、母親が死んでるんじゃないかななんて言ったんですけども、なんとか生きててくれて、帰ることになって、でもまたフランスに行きたくなって、それからフランスに行くっていう、そういうことをずっと繰り返して、結局1年ぐらいかな、1年ぐらいしか行けなかったんですけども、それでフランスに行くことになりました。でその時にね、すごく刺激を受けたのが、僕の今でも師匠さんなんですけども、日本人なんだけどパリで活躍する、青木という、今も多分ネットで検索しますと出てくると思うんですけど、その方と知り合って、でその方見てた時に、この人の生き方かっこいいなと思ってね、で、この人を目指そうと、自分でねやっていくのもすごくいいんですけども、何かこう大きな一つの目標じゃないんだけど、そういう人を見つけてもらうと、なんだろう、自分の励みになるっていうかな、そこへ行く、動機になるというか、そういうことを、考えまして、フランスへ行って仕事をしてました。で、今でもその青木さんという人は仲良くやらせてもらってるんですけども、で結局日本に帰ってこなきゃいけなくなっちゃったので、帰ってきてその後お店を開くことになります。よくねお店開くのってどうすればいいのってよく専門学校なんか行くと言われるんですけど、正直、お店開くのってお金さえあれば開けちゃうんですね。現実ちょっと大人的な話になっちゃうんですけど、ただそこの中で継続していくっていうのがすごく難しくて、この仕事もそうだと思うんですけど、継続していくのが難しい。で、僕はどういうふうに継続しようかと思ったのが、まずね、そのお店自体というのが、人がね、こうセッションする場所、人と人がこう話をする場所、その場所を自分が提供するっていうのがすごく楽しくて、なおかつケーキ屋さんというとなんとなくね、こうふわっとした感じがあると思うんですけど、そうじゃなくて、もう少しこうなんですかね、硬いイメージっていうよりもこうおしゃれなイメージのケーキ屋さんを作りたいなっていうふうに思ってました。で、先ほどこう話してて、具体的にっていう話してたんですけども、そこの中で、具体的に動くときにちょっと皆さんちょっと頭の中で思い出してほしいことが一つあって、僕は具体的に動くときに、やったことを言う、思ったことは絶対言わないっていうのは自分の中ですごくありまして、やったこと、例えばね、お母さんに何かを頼まれた、例えば洗濯物を下ろしていてねって頼まれた。でそれで洗濯物を下ろそうと思ってたけど、雨が降ってきて洗濯物出ちゃった。お母さんに「あんた洗濯物を片付けといて」って言われたでしょ。いや違うんだよね、私思ったんだけどちょっと行動できなかったって言ったら、結局その洗濯物濡れちゃってるから。だからそうやって考えたら、僕の中ではとにかく思ったことではなくて、やったこと、それからできること、そういうことを言いながらこうお店をやっていこうと思ったんですよね。それをね、痛烈に感じたのが、ある日僕の知り合いの方におまんじゅうを買っていこうと思ったんです。おまんじゅうを買ってそこへ行こうと。おまんじゅうを買っていこうと思ったら、そのおまんじゅう屋さんは定休日でお休みだって、そのおまんじゅうをその方に渡すことができない。でその方に僕は
すいません、今日おまんじゅう買ってこうと思ったんですけど、お店休みで買えませんでした。そうやって話したんです。そしたらその方が、何お前、俺にいいふうに思われたいのって。結果変わってないじゃん、まんじゅうないよ、俺食べれないよ。そう言って言われた時に、あ、違うおまんじゅう屋さん行けばよかった。だから、それをすごく頭にあったから、もうそれから僕は人に対して思ったことは極力言わない。そう言いながらも思ったこと言っちゃうんですけど、できればできること、それから、やったこと、僕こういうことできるよ、お母さん、お父さん僕こういうことできるよ。あとはもう一個がね、ちょっと、難しいってことはないんだけども、どうかな、思ったことというよりも、お願いされたことは、きっとそのお願いしてくれた人たちっていうのは、その人がどうするかっていうのを多分ね、見てると思うんですよね。例えばお母さんが今日洗濯物下ろしといてよって言ったら、お母さんはその子供のことを見てるんです。学校の先生がお前今日こんだけ掃除しとけよって言ったら、そのことを学校の先生は見ててくれるんです。で、そこで掃除してた時には、もう一つ次の段階で、掃除もできたからお皿も洗っといてっていう、そういうのが人の信用になってくるとか、そんな気持ちで今店をやってます。でそれが店やって10年なんですけども、この継続の一つかななんていうふうに思います。でちょっと今硬い話ばっかりしてます。お時間大丈夫ですかね。大丈夫ですか。ちょっとね、フランスの写真とかをお見せしようかなと思いまして、今日は撮ってきました。今日撮ってきたっておかしいですけど、前撮ったやつがちょっと出したいと思います。これがね、フランスの駅ですね。駅。岐阜駅とかそういう駅。で、これみんな歩いてるけど、これみんな切符持ってる人もいるし、持ってない人にいっぱいいて、ここに大きな電光掲示板があって、ここの中で、フランスに行く、行き先、各都市へ行く行き先を言っています。で、この電光掲示板が、どうだろう、3分ぐらい前、発車の3分ぐらい前に、ビビュッとつくので、ここでもみんな掲示板を見ながら、何時に出るかなっていう。で、僕も、フランスで働いてたお店は、この駅から、パリの駅から、どうかな、3時間ぐらいの新幹線乗っていく駅でしたので、街でしたので、いつもここへ行ってから、その街へ行きました。でこれフランスの新幹線、TGV なんですけど、時速300キロぐらいかな。日本のサービスなんて全くないような、5分前とかね、5分後に発車したりとか、ひどいと10分後に発車したりとか、そんな新幹線ですね。で、ここ、街の中ですね、僕がいたブザンソンという街なんですけど、これはスイスとの国境にある街ですね。ここもそうですね、これは同じ街なんですけど。で、これ僕で、隣にいるのがフランス人。こっちもフランス人なんですけど、日本ってね、こんな景色ってあんまりないでしょ。で、ヨーロッパの話をちょっとすると、ヨーロッパって、国境の垣根がないというか、やっぱり隣同士でスペインとかフランスとかイタリアとかずっと歩いてこれちゃうので、こんな感じでもうみんな垣根がないじゃないですか。でこれもそうですね、これもパティシエなんですよ。ちょっと耳じゃない、眉毛のところにピアスしてる。で、これが、チーズですね。さっき市場の写真、平木さんにしていただきましたけど、これもフランスの市場です。で、これがね、僕が東京にいた時で、東京でシェフやった時に、昔働いてたお店の、オーナーさんが店に研修に来て、一緒に写真を撮ったところです。これパリですね。で、ここも市場です。これちょっとまた日本の市場と全然違うんですけど、この東京ドーム何個分だったかな、20個分ぐらいの市場ですね。で、これは、街の中にある、花屋さん、マルシェ。
での花屋さんですね。これもそうですね、これフルーツ屋さんで、面白くてね、フランスってこの多分これ3ユーロって書いてあるんですけど、この3ユーロのこのあれをね、店員さんがちょっとあなた食べてこう食べさせて、でそれから買ってもらうっていうんです。結局フランスの方って面白くて、まずいものは食べない、買わない、だから必ず味見して食べるっていう文化がありますね。でこれイチゴですね。ちなみにイチゴって冬の果物じゃないですよ。5月の果物ですから、みんな間違えちゃってるんですけど。で、これもマルシェですね。でこれニース、ヨーロッパ、特にフランスって3週間バカンスがあるので、南仏っていうちょっとこうイタリアの地中海、前が地中海なんですけど、ここへ行って泳ぎます。でここへ行くとみんなこう日焼けしたいので、女性なんかは本当にトップレス上脱いでる方もいるし、おじちゃんとかも結構こうちょっとこうなんですか、激しめな水着を着られたりとか方もいて、こうみんなで泳ぐんですね。でこれは、モナコですね。これ僕実はこういうフランスに行った時にバカンスでこういうことを忘れてましたので、これはモナコの、海岸でパーティーで、これがねベルギーなんですけど、皆さん知ってるチョコレートのゴディバさんの本店です。これモン・サン・ミッシェル、ご存知ですかね、モン・サン・ミッシェル。たまにNHK とかよく言ってください、モン・サン・ミッシェルって。でそこで結婚式をやってるんですよ。モン・サン・ミッシェルで現地の方たちが結婚してる。で、これすごいでかいんです。これ僕真ん中ですね。これこっちの方ね、フランスのこういうなんですか、国旗の絵に来てる。この方フランス国家最高職員と言われています。でこっちのスーツ着てる方、フランス国家最高職員と言われてますね。これも僕の友達の有名なパティシエさんです。でこれがね、パティシエばっかりです。フランスのパティシエばっかり。なんか男ばっかりでしょ。フランスってね、パティシエの仕事って男の人なんですよ。で女性ってほとんどいないんです。でこの真ん中でなんかいません？見えるかな、ちょっと見えないですね。見えるかな。これ僕の師匠さんなんですけども、日本人なんですけど、フランス人のこの中でトップに立ってるっていうのをわざわざ自分でこうアピールしたくて、こういう写真撮ってました。これちょっと荒いんですけど、うちのクリスマスケーキです。これちょっと宣伝です。これもクリスマスケーキです。でクリスマスケーキってサンタクロースついてるイメージなんですけど、サンタクロースは僕はつけたくなくて、こういう形にしました。なんでこういう形にしたかというと、人と一緒が嫌だったんですよね。でこういう形にしたら、こういう服なんかもちょっと白じゃなくて黒にします。これもクリスマスケーキです。でちょっと今日話したかったこの方、ご存知ですか皆さん。知ってるって方いますか？いないですか？知ってるよって方いらっしゃらないですか？皆さん知らないですか？この方はもともと F1 レーサーで、この前インディで優勝した佐藤拓磨さんって方です。でこの時はこの人ね、アメリカでね、拓磨コースのところですごい人なんですよ、この人。でこの佐藤拓磨さん、この前実はちょっと鈴鹿サーキットで一緒にお会いすることができて話をしてたら、この佐藤拓磨さんって19歳ですよ、F1 に入ったの。これあんまり驚きじゃないですかね、あんまり対象あれですけど、19歳ですよ。F1 乗る人たちってすごい子供の頃からどうだろう、4歳とか5歳かこれに目指してるんですよ、F1 乗るために。でもこの人って、僕の話じゃないんですよ。この方って19歳から鈴鹿のその F1 の学校に入って、それで F1 の選手になって成績を収めて、この前インディで日本で優勝したんです。日本で世界で優勝して日本人初のタイトル。その人がね19歳ですよ。19歳からスタートしたんです。これすごくないですか？で先ほどの話じゃないですけども、グ
具体的にこの方も動いたっていう話をされました。小学校の時に F1 見てお父ちゃんに連れてかれた鈴鹿サーキットで F1 の音が忘れられなくて、で19の時までの間に自転車乗ってたけど自転車レースやったらしいんですよ。でも F1 の夢が憧れ捨てきれなくて、僕は F1 選手になりました。で F1 でいい成績ちょっと収められなかったのでインディーで頑張りました。でこの前優勝してました。まだ時間大丈夫ですか？ちょっと話がこう行ったり来たりしちゃったんですけども、一番初めの話、皆さんね、仕事ってなんかよくわかんないなっていう方たちが多いと思います。僕今ですらねパティシエっていう仕事をしてるんですけど、これが実は合ってるのか合ってないのかすらもまだわからないです。で小学校、中学校、高校、だんだん、ね、そういう方たちもいらっしゃるのでちょっとお話をするんですけど、だんだん大人になってきた時に仕事に就くことになります多分。でその時に仕事自体が本当にその仕事がやりたくてその仕事を選ぶこともいるし、そうじゃなくてもしかしたら自分の女の子だったら服が欲しいとかいいものが食べたいとか、男の子だったら車に乗りたいとか、そんな夢がある。その夢の一個の仕事をすることによっての対価のお金でその楽しいことをするっていう一個の仕事のツールが仕事である場合、ちょっとわかりますかね？ちょっと難しいかな。仕事を自分がしてそのお金をもらって自分の好きなことをやるためにこの仕事をするっていう方もいるし、それから自分がやりたいことをやるためにその仕事をしてお金自分の生活ができればいいなという方もいると思います。そういう仕事のつき方も2つあると思うんですよね。でもそれはどちらも悪くないと思うし、どちらでもいいと思うんですよ。例えば僕なんか最近子供できたんで、子供を育てるために仕事をしてるという部分も実はあります。もう一つはもっと大きなあれっていうのは、お店やってることによってお客様が来てくれて、お客様がなんか岐阜にないケーキ屋だねって言ってくれることが僕の一個の喜びっていうのもあります。だからどんな仕事でもいろんな喜びってあると思うんです。例えば道路を作る人だってきっとその道路がなければ困る人がいる。今日皆さん座ってる椅子だって作ってくる人なかったらみんな地べたに座ってるでしょ。ただその喜びがなかなか見えないだけの話で、仕事っていうのはどんな仕事でも僕はこの社会に溶け込んでると思うんです。でもしも僕みたいに24歳とかもっと年上の方もいるかもしれない。僕の友人は、35歳で仕事が変わってたし、60定年の近くで変わられた方もいらっしゃいます。その方たちはなぜ変わったかというと、自分の子供がもう成人したからとか、自分のやりたいことがもう十分できたから、それにやりたいことがこっちにあって仕事をしてたけども、ここのことはもう充実したから自分で今度やりたいことがやるために独立しましたっていう、独立じゃないなりました、仕事を辞めて仕事を変えましたという方もいると思います。だからさっき具体的に動いてみようっていう話だったんですけども、もしもね、今中学校とか小学校とか大学とかいろいろいらっしゃると思うんですけども、そういう年でやりたいことなんて別に見つける必要はないと思うんですよ。その時に来た時に自分のやりたいことっていうのは気づいてないだけ。全然気づいてない。もしも自分の好きなアーティストがいたら、例えばEXILEが好きだった。僕はもし僕がEXILEが好きだったら、僕EXILEの近くに行きたいなと思って、今からでも職変わりますよ。テレビ局行ってみようとかさ、例えばコンサートのスタッフになってみようと、そこからEXILEの近くになってくる。気づいてみたら
エグザイルとすごく近い存在になってるかもしれない。だからそういう一つ一つのことが具体的に動いてみようという、そういうことだと思います。いかがですか？ちょっとなんか話ごちゃごちゃしてる。わかりますか？なんかだから今ね、本当に伝えたいっていうか、まあ初め言ったことです。夢なんて持たなくてもいいって言ったらおかしいけど、夢は変わっていいと思うんです。夢は変わっていいと思うし、気づいた時にその夢に向かって自分が1でも動く。ちょっと動くからそれをプラスだから。全く動かないとゼロ。ごめんなさい、あともう一つだけ、もう終わりにやけないもう一つだけ。僕こうやって一人で喋ってるんですけど、こうね、みんなでね、ワンになったんでね、自分たちはできればここに来た子たち、勇気を持って一歩発言してほしいんです。俺こういうふうだ、こういうふうに思う。みんなどう思うって言うとね、僕専門学校教えてるんですよ。結構黙ってこういう感じの子たちがみんな。日本人おとなしいんですよ。そうなった時に、私こう思いますっていう意見をとにかく言ってほしいんです。そうなるとその子たちに注目されるし、話さない人間っていうのはヨーロッパでは石って言われます。気づかない、気づかれない。だから皆さんね、どんどん自分の意見を言って心に秘めるんじゃなくて、具体的に動く、話をするのも具体的に動くということで話を終わらせていただきたいと思います。ありがとうございました。